どうも、前子社長です。今日はね、大逆転ということで、低収入、低身長、低学歴の男性であっても美女と結婚できる唯一の方法、これについてお話をさせていただきます。今回ね、アバディーン大学と南メソジスト大学の研究結果から話します。よろしければチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。まずポイント、その1です。その1は、高めの声で女性と話すということです。高めの声ね、これ2008年のアバディーン大学の研究結果なんですけども、85人の女性被験者に高い声と、あと低い声、それぞれの男性が女性に対して告白する音声を聞いてもらって、どの声が自分にとって魅力的でしたっていうふうに感じたかっていうことを聞いたものがあるんですよ。で、この結果として、自分の見た目に自信のない女性は高い声の男性を選んで、自分の見た目に自信のある女性は低い声の人を選んだんですよ。要はどういうことかというと、この見た目に自信があるかどうか、要はね、美人な女性は低い声を選んだんじゃないんですよ。見た目に自信があると自分で思ってるかどうかなんですね。こういう女性というのは、自己認識の中で、その高い声を選んだ、自信のある人は低い声を選んだってことなんですが、ここで選びたいのはね、性格のいい謙虚な美人な女性なんですよ。ね、皆さん、美人な人と結婚したいけど、美人と結婚したい、高飛車な人と結婚したいとかじゃないですよね。すごく性格のいい美人と結婚したいですよね。なので、ここでは美人という意識の弱い人を選ぶということがポイントです。本当に美人であっても、謙虚な人っていうのは高い子を選んでたってことですね。なので、自分は美人だというふうに高をくくっていると、そこらにあぐらをかいて、自分を棚に上げて人にばかり求めるなど、謙虚さのない女性になっちゃうんですよ。だから、男性に対しても、もう高身長がいいわ、もうスタイルがいい人がいいわ、私年収が高い人がいいわ、学歴がいい人がいいわってなっちゃうんですね。なので、低身長、低学歴、低収入の男性は、中途半端に自信を持っているような女性で、謙虚な女性を選ぶと成功確率が上がりますよということなんですよ。で、やっぱりね、変に自信を持って改善とか努力ができないような人っていうのは、結婚後どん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 太っていくね。そんな女性ってね、もうジャージで部屋を過ごすような、ゴロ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 したの、うわーっていうのを目も当てたくないような、の堕落した女性見てげんなりするという現象が起きちゃいますね。なので、こういうリスクを皆さん受け負ってしまう可能性があります。なので、あえて自分の見た目に自信のない女性から選ばれるよう、ちょっとね、高めな声を出すということがポイントです。まあ、その上で美人を選べればいいんですよ。だから、美人、ちょっと高めな声を出して話をして、で、美人を探せば、美人でかつ謙虚な人を選べるということですね。で、これは参考動画として、声の高さで相手を好きにさせる落とす心理学っていうのを話してました。これね、オックスフォード大学、カリフォルニア大学、デューク大学、アバディン大学のさまざまな研究論文に心理学をかけて話してるの、よかったらね、参考でそちらもご覧になっておいてください。これにはね、またちょっと深い話をいろいろしてますもんね。じゃあ次、2番目です。その2、その2は、最初は行動や思考の背景、関係性が長くなったら見た目っていうのを、この褒める順番を変えましょうねってことですね。やっぱりね、自分の見た目に自信のない女性というのは、浮気をしやすいというデータがあります。だからこそ、その女性にしっかりと自信を持たせてあげるということが大事なんですね。なので、自分に自信を持たせて自己肯定感を上げてくれると、そういうことをしてくれた男性は、女性にとって唯一無二の存在になって、この女性すごく好きってなっちゃうんですよ。だから、すごく周りな、非常に魅力的な男性が多い中でも、それをやってくれる男性に女性はクッといくんですよ。で、この褒め方というのは、この南メソジスト大学の研究でも出てるんですけれども、最初からね、見た目を褒めると、もうこれはね、バスなんですよ。絶対やっちゃダメ。ドン引きされます。もう、ろくな女性来ないです。そうじゃなくて、相手の中身を自分はしっかり見てるよと。ね、僕は君の中身をしっかり見てるから、理解してるからねっていうことを言うんじゃなくて、理解してるってよっていうことを感じてもらうために中身を褒めるということです。で、結構うちの男性会員さんの、もうすごくね、上手な褒め方をできるように、褒め方教えてくださいって言うと、すごく丁寧に教えてるんですけども、やっぱね、それができた人は成功早いですね。もう成功してますね。で、まずはね、相手の行動からの思考とか中身を褒めるんですよ。すごく可愛らしい洋服着てるよねって、なんかこういう風な洋服選ぶのもすごく大変だったんじゃない、でも自分にすごく似合ってるものを選べるっていうことは、自分のことをよく分かってるってことだから、すごく素敵だと思うよっていうことなんですよ。ね、要は見た目褒めてんだけど、見た目じゃなくて、見た目の中身を褒めてることにつながるので、女性としてはすごく嬉しいんですね。こういうことです。で、そして関係性が長くなったら、そこで見た目褒めるんですよ。いや、いつ見ても可愛いねって、
それでいいんですよ。そうすると今度は今まで自分の見た目に自信がなかった女性でも、この人はお世辞ではない、本気で自分のことをいいというふうに思ってくれてるんだ、私綺麗だというふうにこの人思ってくれてるんだねっていうふうに認識して信頼されるということにつながります。なので褒め方すごく大事にしてくださいね。最強婚活で参考動画として、男性女性が 100% 喜ぶ心理学的な最強の褒め方っていうのを話してますので、これも概要欄貼っておくので、あとしっかりとご覧になっておいてくださいね。ということでまとめなんですけれども、高めの声で女性と話して性格のいい女性を見抜くのと、あとは最初行動や思考の背景を褒めて、仲良くなったら見た目を褒めるということをぜひやってください。でスマートブレードの男性会員さんね、これ改善した方は皆さん軒並み婚活うまくいってます。だからすごくね、年収が低いとか身長が低いとか、で学歴が低いからダメっていうことじゃないんですよ。それはその人の行動に問題があるからなんですよ。なのでこのコミュニケーション取り方を改善するだけで、そのもう算定と言われる人たちというのもうまくいきますので、自分は身長が低いから、自分は年収が低いから、でも学歴低いからダメだっていうんじゃなくて、そこで諦めてるからうまくいかないってことなんですね。なのでここの現実しっかりと見ていただいて、これをぜひ実践をしてください。うちの会員さんでももちろん低身長、ね、身長が150センチしかない男性もいるし、中にはね120センチとか115センチという男性ももう何人か過去いましたね。で中には小人症だっていう風に診断を受けてる人もいました。でも成功してますからね。なのでやっぱりこういうところを改善していくということが大事ですよということですね。なのでぜひね、皆さん現状とかその変えられないこととかに甘じてね、すごくこう相手の女性が悪いんだとかね、自分はこういう条件だから悪いんだっていうことじゃなくって、ぜひこういう小さなことでも改善していっていただければと思います。ね、そしてぜひ結婚したいって方はね、うちのスマートブライダル成功率 95% なので、本当皆さんそうやって改善してね、 95% の人が入籍してってますので、ぜひねうちのスマートブライダルコンタクトいただければと思います。概要欄貼っておきます。またね、ちょっといきなりちょっとスマートブライダル活動は敷居が高いかなって方は、婚活パーティー参加してみてください。どこでも誰でも参加できるオンラインの婚活パーティー情報を下の公式 LINE から流します。そして今リニューアル中なんですけども、リニューアルが完了しましたラ公式 LINE では、なんと婚活力診断ということ、心理学的なね婚活力診断ということもねやってますので、すごく当たりますので、これ私が作ったもので、唯一無二、他にはないもの、オリジナルになってますので、よかったらそちらもねリニューアル後にね流しますので、合わせてご覧いただければと思っております。他にもね婚活に聞くスペシャルな動画もご用意、プレゼントをねしますので、リニューアル後の公式 LINE 楽しみにしていて、今のうち登録をしておいてください。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。